どうも、恐竜です。今日はここを見るともっと面白いティラノサウルス骨格編ということで、博物館なんかで T-REX の化石を見るときにここに注目するともっと化石を見るのが楽しくなるよというところを私、恐竜がご紹介します。こちらは御船町恐竜博物館にある T-REX の全身骨格です。大きいですね。では、この T-REX をより楽しむために私がおすすめする観察ポイントはこちら、前足。T-REX に特徴的な小さな前足ですが、今日は指に注目です。この指、何本に見えますか？2本ですけどと思うでしょう。思ってください。ではもう少しアップで見てみましょう。なんだか隅っこの方にちっちゃいのが見えませんか？実は T-REX の指ってパッと見ると2本に見えますが、よく見ると退化した3本目の指がちょろっと残っているんです。ちなみにこの2本の指は親指と人差し指、退化した3本目の指は中指です。はい、そこのあなた、なんで指の種類がわかるんだよって疑問に思いませんでしたか？恐竜の前足の指が何指か簡単に見分ける方法があるので、皆さんにご紹介しましょう。ポイントは関節です。あなたたち人の手の指は親指の関節は2つ、人差し指の関節は3つ、中指は3つ、薬指は3つ、小指も3つですね。でも恐竜は親指の関節が2つ、人差し指の関節が3つ、中指の関節が4つ、薬指の関節が5つ、そして小指の関節が3つという、なぜかそういう決まりがあるんです。ではもう一度先ほどのT-REX の指を見てみましょう。関節の数は2つと3つ。反対側の前足の指を見てみても2つと3つ。恐竜の前足の指で関節が2つの指と3つの指は隣同士にあるのは親指と人差し指しかありませんね。ということで簡単に指の種類が分かっちゃうんですね。T-REX の全身骨格には別名がついていることがあります。有名なのはスーかな。冒険家のスーザンさんが発見したからスーっていうあだ名がついているんです。御船町恐竜博物館の T-REX はワンキル。発見者がワンキルさんなんですね。ちなみにこれはレプリカ。元の標本は御船町恐竜博物館と姉妹館提携をしているロッキー博物館にあります。